こんにちは、れんちゃんです。いつもご視聴、コメント、高評価本当にありがとうございます。ということで、今回はパズドラをやっていきましょう。新しくコラボ始まったんですけど、なんとかね、ちょっと見てほしいのがあるので出したいと思います。今回は特殊降臨ラッシュに行ってみようかなと思います。こちらですね。いや、やっとレーダーで出てきてくれて、サンドで使いたかったんで、今回は使っていこうかなと思います。コラボはもう終わっちゃったんですけど、まあ、使いたかったんで、使っていこうかなと思います。じゃあ、こんな感じで行きましょう。GO!はい、ではやっていきましょうか。闇属性がないので、闇属性以外を消していきたいと思います。じゃあこの辺から始めましょうかね。これで大丈夫かな。あー、ダメだな。どうしましょう。あ、突破できましたね。4個消しできてたみたいですね。じゃあここ消してと。これでいいでしょう。いいですね。18倍×18倍。ここは4色消さないようにいこうかな。回復が出るまでは4色消さないでいきたいと思います。あー、それでもこうなるんですね。まあ、コンティニューしましょう。36倍で、もうダメだったらもう、終わってますね。はい、気を取り直して、続きやっていきます。覚醒スキルが無効化されてしまいましたね。とりあえず突破。めちゃめちゃロックされてますね。こここうして、で、水ドロップ消して、OK です。スキルが溜まってないので厳しいですね。4色も消せないしな。これでいいかな。うわー、ロックされてしまいました。うわー、毒痛いです。あー、無理ですね。よし、
さあどうだ。お、400万出てますね。すげえ。終わるときは一瞬という。はい、いかがだったでしょうか。 18×18 だから、まあ300何倍のまあキャラでした。中身変えればもうちょっとうまく使えるかなーって思いました。このキャラじゃちょっと不安ですね。またなんかいろいろ考えてやっていこうかなと思います。はい、ということで今回はここまでにしたいと思います。ここまで見ていただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いします。ということでまた次回お会いしましょう。またね。